発北千住駅行き発車です。お捕まりください。着きません。ちょっと上でしょ。そのあたりじゃない。そのあたりじゃないですよ。ちょっと上の先輩でしょ。すぐすぐ。レースさんと11個違うの。私62で72まで来て73で誕生日が74それよりですよ。82歳ですよ。過ぎてることは確実に。あれから何年経ってる？10年ぐらい経ってる。でしょ？発車します。お捕まりください。次は花畑記念公園花畑記念公園へございます。そんな
記憶が違う。そうね、すごいね。だいぶすごいね。
電気都市ルービー豊かなあられ秋の富士見あられはこちらよりお越しください。私の記憶が正しければ、その何日何日って書いてあったのは、去年の話だった。私はまだ思ってないんじゃないでしょうか。見た覚えはない。私はほら、見てないから。そうね、だからそれで、例えば1年私がもらってからカレンダーに自分で入力したの。私は何もないが、6丁駅到着です。ありがとうございました。発車します。おつかまりください。Thank you.
で
近での自転車のコースはやめましょう。車内事故防止のため、扉が開くまで席を立たないでください。1014丁目到着です。ありがとうございました。発車します。お疲れ様です。
かまりください。お待たせいたしました。次は東北線でございます。日帰り発売用地ですの姿会社はバス停新宿2丁目にございます。自ら学び、心豊かにたくましく、男子を育ててもうすぐ100年。足立学園は東口徒歩1分です。どなた様もお忘れ物のないようご注意願います。ドームバスでは明日もSuicaでご利用いただける金額式 ICD 券を各営業から発売しております。ご利用方